今日は元ブラガーの、センちゃんさんに刺激されまして、忍者250のオイル交換をしています。今日は超暑いですよ。超暑いんで本当はやりたくなかったんですが、やってみましょう。はい、今回使用するオイルはこちら、エルフの元ホロード 10W40 です。あとはこれドレンですね、ちょうどいいレンチがなかったので、今回は車で普段使っているレンチを使っちゃいます。ただ忘れてました、大事なこと。スタンドです。スタンドを立ててきませんでした。重要です。よいしょ。せーの。よいしょ。はい。立ちましたね。はい、これでやりやすくなってますね。フロントのブレーキ、紐とかなんかね、縛ります。はい、簡単ですね。超簡単に外れます。車のトルクレンチ、ちょっとオーバーな感じがしますね。はい、取れました。あ、危ない。まだ若干綺麗ですね。緑色です。はい、これ開いたら次はこちら、オイルの注入口を開きます。まだ距離は乗ってないんで汚れは少ないんですけど、半年経っちゃいましたので、交換しました。ドレンパッキンってどうだったかな。はい、M12 です。M12 のパッキン使います。小豆が1個落ちてます。時計の前にこちらにこれ2リッターのジョッキです。今回は距離走ってませんから、エレメントは交換しません。オイルだけなんで2リッターです。随分あれですね、川崎の純正のオイルと色が違います。川崎だけに緑なんですよね、純正のオイルは。このエルフは茶色です。でも1リッターずつ入れましょう。こぼしたら最悪です。。
破壊部品でセール品で安く手に入れました。大体こんなもんじゃない。今逆締めです。トルクベンチって言っても車用ですからバイクの締める、トルクっていうのはないんで、これは軽く、締めます。あまり強く締めちゃうとパッキン潰しちゃいますから、こんなもんです。気持ちです。8分目ぐらい。はい、じゃあ終わりました。次はつなげる補充です。はい、この2018年型忍者の場合は、オイルを抜くのは左、入れるのは右です。このオイル除きなんですけど、普段しまうとききれいにしまってください。新聞かなんかで蓋してしまうかなんかしないと虫とか入ってゴミが入っちゃいます。油ですから、オイルに虫がついてベトついて取れなくなっちゃいますんで、こうしちゃったね。このエルフのオイルのあれはオイルを入れる先がないんだけど、よく缶の純正オイルなんかは、缶に直につける口がついてると思いますんで、この時はそれを使った方がいいのかな。もしかするとこのジョッキの口もここに刺さるかもしれません。サイズがなんかね近いような気がします。はい、2リッター目です。